春馬くんは女遊びしてましたか？俺ね、これ一個だけ言ってないことあんねんな。なんかこう、亡くなった人のことやから、これを聞いて不安に俺バッシングされるのも嫌やし、なんか傷つけるんかなって思うのもあってんけども、実はその福士蒼汰をね、小沢美里につなげた回があったでしょ？僕らが、恵比寿のメデューサ飲んでる時。その時に美里から来てるラインの中に、そこに春馬いないよねっていう文言が入ってて、俺は来てから仲ええのって聞いたら、あ、春馬仲いいよって小沢美里は言ってた。だ俺はその遊んでる現場を見たわけでもないし、でもね、仲いいって言ってる以上 LINE とかも全部知ってるんやろうし、でもこれを聞くとその春馬くん不安はね、どうでもええことやんか。もうこの質問した人が悪いで、正直この質問した人ゆかゆか